ていきたいんですけども。ちょっと待った、おいおいおい、一体何だって言うんだ。バンビ君、ここでクイズがあります。何でも答えてやる。冬といえば何ですか？冬といえば童貞を殺すニット。それエロチャンネル飲みすぎですから。黒タイツがエロい。脳内それしかないか、あんたはもう。違うの？冬といえば食べ物。全然わかんない。何ですか冬といえば？おでんでしょうよ。おでんですか？大半と違いますけど、おでんでやるんですね。うん、違います。はい、何でしょう？いちごです。あ、いちごですね。まあ、冬といえばいちごですよ。かわいい。お花ということで、今日はですね、はい、大量のいちごを使ってチョコフォンデュをしていこうと思います。甘い、いちごぐらい甘い。そんな甘い企画じゃ伸びないということで、僕は1個付け足したいと思います。そう、皆さん、いちごといえば練乳ですよね。皆さん、チューブからちまちまいちごにかけて食べていませんか？僕は今日はね、何、チョコフォンデュのマシーンで練乳フォンデュをしたいんですよ。練乳の滝を作りたいんですよ。ホット練乳の滝を。新しい、ね、そう、新しいでしょ、うん、やってる人いないんですよ。確かに見たことない。そう、だから今日はチョコフォンデュプラス練乳フォンデュをね、作りたいと思います。おー、はい、いいね。早速やっていきたいと思います。ということで、早速やっていこう。やばい、合わないよ今日は。ビビーン、大量の、チョコレートと、まあ、練乳を用意したんで、まあ、これで、うん、あのチョコレートフォンデュと練乳フォンデュの元を作っていきたいと思います。ということで、まあ、下準備がいろいろあるんで、まあ、下準備ちょっとね、キッチン行ってやろうと思います。それではキッチンビュー行こう。はい、ということで早速キッチン来たんですけども、見てください、このね、きらびやかなイチゴたちを。一応アマオーとスカイベリーと、まぁ、あ、あと何種類かの、とちおとめ、とめとかね、まぁ、あ、その何種類かのイチゴを集めてみました。え、てなにこれ、あ、生えてる、なんか白い、また生えてる、やばい、どこだ、エンドー。じゃあユンちゃん、ヘタ切ったらね、はい、あのザルに入れてってください。オッケー。二人でやれば怖くない。怖くない。赤信号みんなで渡れば。怖がれ、死者が増えるだけだ。うるさ、生きろ。こう、じゃがいもの芽を取るみたいにやると、ほら、全然いちごを無駄にしない。はい、ということで、たくさんのいちごが詰めました。わー、今からこれを洗って、ピカピカのツルツルのいちごケラーをなくしていくよ。こちらがお風呂上がりたてのいちごちゃんたちです。キャモー、キャルルー。はい、ということで戻ってまいりました。こちらね、今から、ゆんちゃんはチョコを溶かす、はい、練乳タワーを作る、はい、チョコフォンデュを作る、はい、作業開始。よーい、スタート。もうゆさんもね、もうお得意様だから、チョコを小さく砕いたよ。まあ、チョコはね、混ぜるだけですね。はぁ、それでは皆さん、練乳ファンの皆さん、もう練乳をこのブニョって出すのなんて、もうみんなやっぱ憧れてたけど、やっぱもったいないと思っちゃってできなかったのは、今今日僕がみんなの夢を叶えるんで。 YouTuber ならではもね。 YouTuber ならではです。決して無駄遣いじゃないよね。無駄遣いじゃない、これ後で全部飲むから。俺カルピス現役派で練乳現役で飲む派。カルピス現役はもう病気、糖尿病、速攻糖尿病になるよ。行くぜみんな。ギャー、大量の蓋を開けた。あーやばい、すごい、こいつもう出したがり、この練乳何もせずとも出ちゃってるよ。ゆんちゃんだから、もうこの先の練乳をあげないで。いくよ、あーもう出ちゃう、はい、あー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 なんて贅沢な、すごい、うわ、なんかすごいね、美味しそうですね。すごい、見てますか皆さん、練乳ファンの皆さん、泣いてるよ。はい、ちょっとユンちゃんも絞って、はい、うん、あーあーすごい、すごい出てる、出し切りましたかね。はい、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。スイッチ入れますよ、待望の瞬間、いきます。はい、どうぞ、せーの、おっ、ね、ぽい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 、いい感じ、うわ、これはすごい、このまま舐めたいもん。見てください皆さん、これが待望の練乳です。すごい、大量の練乳とゆんちゃん、
はい、ということで全ての準備が整いました。練乳タワーチョコレートフォンデュ&大量いちごで早速食べていきましょう。うましかて。じゃあ早速食べていきましょう。やったー、早く食べたい。おっきいのいっちゃおう。じゃあ練乳からいきますか。それではいきましょう。いきましょう。いちご購入。練乳のみでライフするのよ。あー、おー、なんて美しい絵なんだこれは。うわうわ、美味しそう。やばいやばいやばい、やばい。いただきます。いただきます。うわ、甘い、美味しい。なんか練乳がね、これを通すことによって、あの普通にチューブの時より出した時より、うん、なめらか、馴染んでるイチゴに、なんかね、絹ごし練乳みたいな。あ、そうそう、そんな感じ。木綿から絹になった感じ、うん、ちょ、もう一発いく。あら、あ、美しいね。直でいきます。直で。うーん、糖尿病になる味が止まらん。うまっ。なんか熱することでもっと甘くなるのかなって思ったら、うん、全然、むしろなんかもっと食べやすくなった。そう、サラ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 よ、これもう本当に血液サラサラになりそう。どちらかというと逆だよ。血液ドロドロになりそう。うわぁ、今日のご飯これだけでいい。うわぁ、贅沢にたっぷり。もう俺はね、ここに、おぉ、浮かしちゃう。おぉ、浮いた。何回してんの。イチゴが泳いでるぞ、練乳の中を。これを刺す。うーん、幸せすぎる。じゃあ続いてチョコ、うん、正統派チョコフォンデュをちょっと言ってみますか。あ、止めるか一旦。溢れるんじゃない。あー、やばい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 、ダメダメダメ。おお、ギリギリ。飲むかちょっと。ねえ。全然減ってない、まぶく全然減ってない。甘い。ねえ、回しとこう。はい、続いて、はい、チョコフォンデュ。いやー、これも絶対美味しいよ。どっぷり。おいしそう。今日で虫歯4個増える。いただきます。でるん。うわー、どう。あー、うまい。あ、真っ黒だよ、あなた。あ、真っ黒。あ、でもうまい。あ、苦い。真っ黒。正統派の味がする。いただきます。いや、原点にして頂点だわ。うん、うん、チョコは半分ぐらいがいいかもしんない。確かに。そう、このぐらい。これ、あー、結果、あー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 、ちょっとこれもう何してんの。うん、いや、こっちはこっち、うめえ。うん、ちなみにゆっちゃん今食べてみてどっち派ですか。俺もこっち。こっちがちょっとね、うますぎる。うん、じゃあちょっとさらに、ちょっと夢オブ夢やっていいですか。ドリームオブドリームタッグ。これダブルで、ちょっとダブルでいっちゃう。ダブルでいきましょう。まず多分硬いチョコからね。チョコからコーティングして、これをこうです。はい、はい、できました。うわ、いただきます。どうなん。うまーベル。うまーベル出ました。大丈夫。これは二重奏。え、痛い痛い。練乳なんじゃってから、なんかイチゴケーキ食べてるみたいになる。うん、いきます。こっちの方がいいかもしれない。刺さってつけれるから。あ、あー、いけ。はい、はい。チョコがくどかったやつがめっちゃまろやかになった。そうそうそう、やっぱ主役はこいつだな。うん、これやっぱ世界初の試みなだけあって、これは世界一うまいわ今んとこ多分地球上で。これちょっとね、みんなもマジで、ね、うん、誕生日でやっていいと思う。うん、誕生日ほんと1年に1回のほんと幸せな時にやってほしい。ご褒美で、ご褒美でやってほしい。これはほんとにハッピーになれるね。みんなハッピーになれる。うん、老若男女。いちごはね、でかい方がおすすめ。うん、このね、表面にいっぱいつくからすぐね、糖尿病になれる。糖尿病への近道。やばい、もう血液がドロドロになってくるのが分かる。もう本当に、うん、もう通る時に痒い。敏感すぎだろ。はい、ということで、あとはゆっくり食べたいと思います。すべての食材に感謝を込めて、おそらく。はい、ということで、いかがだったでしょうか。練乳チョコファウンテン、はい、練乳チョコファウンテン、もうぜひね、平成が終わるまでにこちらも最後試してほしいです、僕は。確かに。あ、平成最後の思い出として皆さんもぜひ、挑戦してみてください。はい、ということで、美味しそうだなとか、私どっちの夢を叶えてくれてありがとうって思った方は、グッドボタンとチャンネル登録ぜひお願いします。これからも万有意、みんなの夢を叶えてほしいって思った方はね、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。
願いします。ってことでまた会いましょう。またな。次はどんな夢を叶えようかな、ドラえもん。しばらくイチゴはいらない。トラウマになってんじゃないの。残ったイチゴはイチゴジャムにしようと思います。